歩ける限りゴルフを楽しみましょう。ゴルフ道場ハゲパーシモンハゲでございます。今回はですね、中高年ゴルファーの皆さんに向けた動画になります。ちょっと前にですね、中高年ゴルファーの皆さん、ここだけは気をつけてという、ここだけはというふうに言ってしまったんですけど、ここを気をつけてにちょっと変えていこうかなと。ですので、中高年ゴルファーの皆さん、ここを気をつけてシリーズということでやっていきたいと思います。今回はですね、アドレスで、アドレスも腕、ここをですね解説していきたいと思います。でこれですね、先日の変態ゴルファーラウンドレッスン、まあ、このそのラウンドレッスンに来てくださった方へのアドバイスでもあり、まあ、その方への復習動画にしてもらいたいというのもありますし、あとやはり多くの中高年ゴルファーの方でそのようなアドレスをしてしまっている方を多く見受けるので、今回動画にしようと思って撮影をしております。でアドレスの腕なんですけど、もう先に結論言ってしまうと、まあ、これ中高年ゴルファーだけじゃないんですけど、この両腕の感覚が狭い、両腕の感覚が狭い、もう肘がピンピンになって、この両腕の感覚が狭い方がね、結構いらっしゃるんです。当然これでは振れないんですよね。これで振ろうと思うと、まあ、そのラウンドレッスンに来てくださった方の場合はこういう手の使い方をしてしまって、まあ、こうやってやったらね、脇開いてるっていうのがあるから、多分脇開けないようにってなってこうなってしまったのかなと。鋭角にこう使うようになっちゃうんですね。なのでどうしても当たりにくい。それともう一つ、こういう腕の方ってどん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 クラブを短く持ちたがるんです。やはり突っ張ってるからギッタンバッコになりやすいから、ダフったりトップしたりっていうのがあるんで、うまく当てようと思ってこう短く握るようになっていくのかなと。なのでそのラウンドレッスン来てくださった変態ゴルファーさんもすごい短尺クラブなんです。ですのでこのアドレスのこういう風に直してくださいって言って、できれば長いのに変えた方がいいですよっていうアドバイスもさせてもらったんですね。なのでクラブ短く持ちたがってる人も気をつけてください。これチェックしてください。でこのチェック方法としては、こうなっててこう持ち上げるとこんなになっちゃうわけですよね、うん、まあ、そもしくはこう、かなり肩が丸まってると。でこれをここで持ちます。肩が前に丸まらないで、まあ、なんかこうやって持ってるようなイメージの位置ですよ。まあ、この位置ですね、両肘が下向いて、ここで持てる位置、ここ。で、ここから下ろすと、それ届かないじゃんと。ってなったら、膝腰曲げて届かせればいいんです。で、これ腕プラス、まあ、腕と、セットなんで、説明しとくと、腕ピンピンの方は、さっき言ったように肩丸まります。かなり前かがみになります。これっていうのは、コースで例えたら、もうつま先上がりで常にやってるような構えなんですよ。極端なつま先下がりって言ったら、ボール捕まりにくいですよね。まあ、腕が上手に振れる人は全然右行かないんだけど、つま先下がりっていうのは基本右に行きやすい。当然このクラブの、この来角も関係してくるから右に行きやすい。逆につま先上がりっていうのは球捕まる左に行きやすいですよね。なので右に行っちゃうんだって言って悩んでる人は、多くの方が自分でつま先下がりにしてるんですよ、アドレスで。で今私が言った、はい、肘、まあ、お腹の横ですよ、両肘下向けときますよ、下げます、届かないじゃん。届かせるために前傾、腰から曲げるんじゃなくて椅子に腰掛けるようにこうやって落とせばいいんです。これつま先上がりなんですよ。だこれでこの構え、まあちょっとね、これちょろ注意なんですけど、この構えで打てるようにやっていけば球捕まるんです。
つま先上がりだから。でさっきも言ったように、腕ピンピン短く持ちたくなっちゃう人っていうのは、これつま先下がりで一生懸命こうやって打ってんのと一緒ですから。あっちの方飛んでったもん。あぶねえ、よかった。というふうに右に行きやすいんです。危なかった。危ない危ない。そうなんだっけ、そうで、この腕ピンピンになっちゃった人も、やっぱりその腕ピンピンになってった経緯があるんですよね。私が想像したその経緯としては、やはりこうできるだけ手首使っちゃダメですよ、腕使っちゃダメですよ、体ですよ、バックスイングで左肘曲げない方がいいですよとかね、そういうところがいろいろ重なってその形になってしまったんじゃないかなと。いや今危なかったね本当に。ですので、まずここで今までの自身の構えしてもらっていいんです。でここから上持ち上げるんです。完全に体を起こすんです。その時にこれこうじゃなくてこうしてください。両肘下向けてクラブ立てる。でここからクラブを下げない。クラブを地面と平行の位置まで戻す。でここからあとは膝腰曲げて軽く前傾してやると。でその時に別にペンって背筋伸ばしてない。背筋伸ばさなくていいです。もうねこんなピンピンにしなくていいんですよ、中高年の皆さん。いてててて。私ね4番5番変形してるからこれが一番しんどいの、こういうのが。なので私はもう完全にこう高い椅子に腰掛けてる構えのイメージなんです。こう腰掛けといて、あとはこのもうこれでいいわけです。あとは内股正面打法をやってあげればいいだけ。もう本当中高年ゴルファーの皆さんはこういうのはね危険ですから。これで練習いっぱいしちゃったらやっぱり体壊すもん、きついですよ。そういう理由で私はパターも長くしたんです。で短いクラブも使いたくないから、ハイボールパワーアイアン、私の4本の中のショートのクラブも7番アイアンの長さ37インチ、パターも37インチ、37インチ以下はないんですよ私のクラブ。そういう理由でこれもユーティリティも長い40インチ、その長いやつでポーンって打てれば飛ぶんですよ。それで長い方が体起きてるから楽だし、こうやってチョーンってやりやすいんですよ逆に。この腕ですね、これをですね、なんだ今黙ったの、これを中高年ゴルファーの皆さんにぜひ気をつけてください。もうほんと腕ピンピンにしてやったら、このネットから外れましたから、ね、全然右行っちゃった。危ない危ない、そういう事故が起きやすいスイングですし、体を故障しやすいスイングに なりかねないので、ぜひ気をつけてやってみてください。で腕ピンピンにやってた人はね、曲げるとね、いやこれじゃ頼りないなと、こんなんじゃ当たんねんだろう、当たんないだろうっていうね感覚になりやすいんですけれども、そうだ、あと練習方法として片手、特に右の片手打ちやった方がいいです。腕ピンピンの人ってもうこうやってなってるから、こう当てに行く打ち方になっちゃってるんで、このクラブヘッドでポーンとこうやって打っていく打ち方、この肘中心にクラブがこう回ってく、腕クラブがこう回ってくようなイメージの打ち方、これをですねやってください。左そんなやんなくていいです、もう右でいいです。右よくやってください、右の片手打ち、こんな大きく振んなくていいですから。
俺がピンピンの人だとこういう感じになるのね。これはね、今やってもこれはあばらもね、あばらひび、肋骨ひび入るところにここ痛くなってきたもん。もうこの片手打ちの時も気をつけるのは、体胸こっち向けない、胸正面向けたままこう、なのでこのインパクト手前からフォローにかけてぐるんと右手が回る感覚がすごく強いと思うんですけれども、これをぜひやってください。これが自然な動きなんです。これ別にそれローテーション、まあね、全くこうやってやって打ってた人にしてみればものすごいローテーション使ってるなってなるんですけど、これが自然な動きなんですよ。でそんなに手首グリングリンでフェースグリングリンしてたらどこ行くか分かんないでしょっていう人もいるんですけど、これ自分の方から見たらフェースはずっとスクエアなんですよ。自分側からこうやってやってみたら、だからそれが自然な動きなんです。これ返してない、別にこうやって見たらスクエアだもん。返ってるっていうのはこうやってフェース下向いちゃう動きね、こういう、これだとクラブ立ってこないから、こっからこうやって立ってくる動きすればスクエアなんです。まあ、これをどうしてもやっぱり柔らかくっていうところとそこがセットになるので、アドレス気をつけて今の片手打ちやって、でそれを踏まえた両手での内股正面打法をぜひやってみてください。これからもね、中高年ゴルファーの皆さん、ここを気をつけてシリーズはね、引き続きやっていきたいなと、やっていこうと思っておりますので、ぜひぜひチャンネル登録してご視聴いただければ幸いでございます。幸いっつうか、見ていただければどんどん私もアップしますのでね。なんせね、先日アップしたね、林後ろ大先生の内股正面打法を改めて解説もね、私のチャンネルの中では再生が回ったんで、よしよしまた頑張ってやろうという意気込みでおります。はい、というわけで皆さんが見てくれれば見てくれるほど私頑張って動画アップしますんでね。あと質問等ありましたら、コメント欄にお気軽にお書きいただければまた解説動画出しますんでね、お気軽にコメントください。というわけで最後までご視聴くださった方ありがとうございました。パーシモン萩でした。ごきげんよう。ありがとうございました。